はい、どうぞ。ミキヤ先生、本日もお願いいたします。はい、お願いします。インスタグラムフォロワー様からメッセージでご質問です。はい。私は20歳の男ですが、一重まぶたであるのが悩みです。二重整形を考えているのですが、よくネットとかに男は一重の方がかっこいいとか、男は二重にしなくていいみたいに書かれているのを見かけるのですが、これって本当ですか？ミキヤ先生の意見を聞かせていただきたいです。はい、わかりました。男性は一重でいいのか、二重にした方がいいのかっていうご質問なんですけれど、結論から言いますと、もうこれ本当にね、ケースバイケースですね。その人の好みもありますし、一重が似合う人も中にはいるわけです。その男性の雰囲気とか、喋り方とかね、そういうのによってね、一重が似合うっていう人もね、たまにいるので、それはね、もうケースバイケースです。はい。で、これがですね、仮に女性の場合だったら、ほとんどの場合が一重よりは二重の方が美人、可愛いってことになるんですよ。中には、切れ長のね、奥二重ぐらいの、狭い、見た目がほとんど一重のね、奥二重の方が似合うっていう女性も中にはいらっしゃいますよね。雰囲気的に切れ長の目が似合うって。あとアメリカとか行くと、アジアンテイストの、細長い切れ長の一重が似合う、そういう女性が好きだっていう人もいるんですけれど、女性の場合はね、大部分がね、やっぱり二重にした方が目がパッチリ開いて華やかになるんで、美人になったり可愛くなったりっていうことが多いわけです。で、女性はね、やっぱりね、目が大きくて華やかな顔の方がね、可愛らしいし若々しく見えるわけです。で、男も女も年取ってくると、でこう目がこう下がってきて、目は細くなるわけですね。こうかぶさってきて、なので目はパッチリクリッとね、開いてる方が若々しいっていう印象があるんで、女性に関しては二重の方がいいっていうことがね、ほとんどです。切れ長の目が似合う人って、やっぱり目の横幅が広いっていう人がいて、それだと二重にしなくてもね、比較的目が大きく見えたりとかするんだけれど、それ以外のね、大部分の女性は二重の方がいいわけで、じゃあ男性はどうなのかっていうと、男性はですね、なんか一重でも味があってかっこいい男ってたまにいるわけですよね。そういう人たちが二重にするとまた可愛らしい印象、はっきりとした印象になるんですけど、一重でもイケてる人っているわけで、例えばね、芸能人でいうとね、的場浩司さんっていうじゃないですか。ちょっとこわもて系の、いかつい系の、ビーバップハイスクールとかに出てた。で、こうやってメンチ切るじゃないですか、こうやってこういう顔でこうやって。で、じゃあ仮にね、的場さんがパッチリ二重だったらメンチ切っても怖くないんですよ。あの方は、一重がほぼ奥二重で、二重の幅が出てなくて、目が細いからこうやってメンチ切って、怖い顔になって迫力が出るわけですよね。それでいうと、あと前田明さんとかいますよね、プロレスラーの。あの方なんかも若い時はしょっちゅう、その試合前にこうやって相手の選手をこうメンチ切ったりとかしてて、あれもやっぱり一重だからメンチ切ってかっこいいわけですよ。で、怖い印象があって、前田さんもパッチリ二重だったらですね、なんか迫力なくて、ひょっとしたらね、人気出なかったかもわかんないです。プロレスは面白いんですけれど、顔的には合わなかったかもわかんないですよね。あとさ、三代目の今市くんとかさ、あの人なんかも何ですか、ガテン系っていうんですかね、男臭いイメージがあるじゃないですか。今市くんだってパッチリ二重でだったら、なんか可愛すぎて今市くんの魅力出ないですよね。あとはね、違う魅力だったらミッチーっていうじゃないですか、及川光博さん。及川光博さんなんかはもう切れ長で、なんか知的な印象があって、繊細な印象があって、あれはあれで味があるわけですよね。なので、男性は女性に比べて一重とか奥二重でもなんか味があってこっちの方がいいっていう人いるんですよね。なので、この質問された方、診察してみないとわからないんで、その人 の持ってる独特な雰囲気とか喋り方とか性格によって、意外に一重の方が合ってたりする可能性はあるわけですよね。要するに、ちょっと男らしい感じ、怖い感じ、男臭い感じを
とか、あるいはまあミッチーみたいな、なんか塩顔が合う感じだったら一重とか奥二重でもいいかもわからないです。でもやっぱり男性でも二重にした方がいい人っていうのはたくさんいるし、まあ実際ね、大部分の人がそうなんですよ。やっぱり一重よりかは二重にした方が華やかになるんですよね。でなおかつね、やっぱり若々しい印象になるわけです、まあ、さっきも話したように人間って年を取るとこの顔の外側がこう下がっていって、二重の幅狭くなって、あの奥二重になってね、目が細くなっていくんで、やっぱり細い目っていうのは老けた印象があるわけです、まあ、老けた印象があるからそれが男臭い印象になるんですけれど、若々しく見られたいんだったらやっぱり二重にして目をパッチリ開けた方が、あの若々しい印象になりますね。あとは男が一重の時にあの受けるデメリットとしては、こう一重で目が細いとね、睨んでるように 見られるっていうことがよくあるわけですよ。やっぱり現実問題、人間がね、人を睨む時ってこうやって目を細めるんで、細い目っていうのは睨んだような印象になるわけです。でなおかつ普段からそんなにニコニコしてなかったりとか、あんまり冗談とか言わない性格の人だったら、目が細いとこの人睨んでんのかとか、あるいは怒ってんのかなっていうふうに思われて、それが人生においてマイナスになってる人もいるので、まあよく睨んでるのとか怒ってるのって言われてて、それが気にしてる人なんかは二重にして目をパッチリした方がそう言われなくなるし、睨んでる印象、怒ってる印象っていうのも他人から受けにくくなるので、そういう人は二重の手術するといいと思いますね。あとはそうですね、あの眠たそうな印象に見られることもありますね。一重で目が細いと、やっぱり人間ってパッチリ目が開いてる方がちゃんと起きてるな、はっきりした人だなって思われるけど、目が開いてない人だとこの人起きてんのかって、寝てんのかって思われちゃうわけですよ。例えばね、鶴瓶さんとか、あの一重で目が細いじゃないですか。なんか目が開いてるのか開いてないのかわからないんですけど、ただ、ね、鶴瓶さんは一重でいいと思うんですよ。あの素晴らしいね、あの柔らかいキャラクター、人当たりのいいキャラクターで、いつもニコニコしてて冗談言ってるから別に怒ってる印象もないし、むしろ 笑って目を細めたような印象になってるし、あとその辛坊さんとかも目細いじゃないですか。辛坊さんもいつもニコニコしててよく喋る人なので、別に怒ってる印象もないんで、まあ辛坊さん二重にするとパッチリしてイケメンになるかもわかんないんですけれど、若々しくなるかもわかんないんですけど、あのその人のキャラクターによって一重でもういい人っていうのはいるわけですね。で逆にジャニーズなんかはほぼ全員二重ですよね。パッチリ二重で、幅広い二重の人も結構いるわけです。中には一重の人とか奥二重の人もいるんだけど、まあ、ジャニーズはほぼ、全員二重です。まあ、ジャニーズっていうのは基本王子様キャラで可愛らしい印象の人が多いわけです。やっぱり若い女の子たちにキャーキャー言われる王子様的な存在であって、別にそんなにいかつい印象、怖い印象、ものすごい男らしい印象とかなくても、逆に可愛らしい綺麗な印象の方がそのジャニオタの女子からは受けるんで、ジャニーズはほとんど二重です。二重で涙袋がすごいプリッと大きくて可愛らしい印象、愛らしい印象の人が多いので、もしその相談されている男性の方がジャニーズみたいに可愛らしい印象、王子様みたいな印象になりたかったら二重にした方がいいかもわからないです。ということで、男性は女性と違ってね、やっぱり人それぞれで、一重にした方が味がある人、あるいは二重にした方がいい印象になる人ありますんで、ちょっと診察してみないと分かんないし、あとその人の希望もありますよね。普段から睨んでるのとか怒ってるのとか言われてて、それが気になってるんだったら二重にした方がいいし、あと眠たそうだねとか、あの起きてるとか言われてそれが気になってるんだったら二重にした方がいいし、あるいはちょっと怖い印象の方がいいと、その
同性のね男たちに舐められないようにちょっと怖い印象でいい、いかつい印象でいたいんだったら、むしろ二重にしてパッチリして若返って可愛らしい印象になると、あの逆効果になるかもわかんないんで、その場合は一重のままでいいかもわからないんで、まあなんだかんだ言ってね、まあほとんどの男性もね二重にした方がいい場合が多いんですけど、まあ中にはね一重のままでいいとか奥二重のままでいいとかね、そういう場合がありますんで、あとは人によってはね、男性の方だとそのあんまり印象を変えたくないんで、奥二重のままちょっと幅広げてちょっと目の開きを良くするぐらいがいいっていう方もいるので、まあ、その人それぞれで診察してね話し合って決めればいいと思います。あとまあ二重やるにしても埋没法と切開法があるんで、まあ、あんまり悩んでるんだったら潰しがある程度効く埋没法でまず試しにやってみるっていうのもねありです。埋没法だったら最悪気に入らなくて元に戻したくなったら糸取れば戻せますんで、お金がかかっちゃうんですけれど、手術代と抜くのにお金がかかっちゃうんですけれど、切開法だったらもしやって気に入らなかったら完全に戻すことっていうのはできないんで、まあ、ある程度また切開してある程度修正はできるんだけど完全に戻すことはできないんで、まあ、あんまり悩んでるんだったらまず埋没法でやってみるっていうのもありだと思います。はい、じゃあ以上です。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。